デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。ダイソン V10 のバッテリー交換を始める前に、必要な工具を用意しましょう。まず、プラスドライバーとトルクスドライバーを準備します。これらの工具は、バッテリーカバーを外すために必要です。次に、掃除機本体を水平な面に置き、電源がオフになっていることを確認します。バッテリーカバーを外すために、プラスドライバーを使用して2つのネジを外します。この時、ネジは小さくて見失いやすいので、注意してください。ネジを外したら、バッテリーカバーを慎重に引き上げます。内部がホコリやゴミで汚れている場合がありますので、柔らかいブラシやウェットティッシュで清掃してください。これにより、内部が清潔になり、バッテリーの交換がスムーズに行えます。次は、古いバッテリーを取り外します。これには、トルクスドライバーを使ってバッテリーを固定しているネジを外します。ネジを外したら、古いバッテリーを慎重に取り出します。この時、バッテリーが破損しないように注意してください。新しい互換バッテリーを取り付ける前に、バッテリー端子が正しく接続できることを確認します。新しいバッテリーをスロットにしっかりと押し込み、再びネジで固定します。すべての部品を元に戻し、バッテリーカバーを締め直します。これで、交換は完了です。もし、これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門家が自宅まで伺い、バッテリー交換を行いますので、電話不要、移動不要で便利です。最後に、作業後に掃除機をテストして動作確認を行いましょう。問題がなければ、これで完了です。もし、さらにサポートが必要な場合は、修理前の見積もり提供を行っておりますので、お気軽にお問い合わせください。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。